皆さんこんにちは。おしゃれな天然酵母パン作り講師高橋貴子です。本日はこちらのベターホーム酵母を使ったアトリエリブラのパン作りについてお話をしたいと思います。ベターホーム酵母はそのまんま、生地の中に入れて使っていくことができる酵母なので、ニーダーとかでこねる場合にですね、一緒に材料を全部入れる中でこねていくような形になります。で、そうですね、2段階でやることが多いですね。1回目こねをしてちょっと熟成を置いて、もう1回こねをするっていう、そういう使い方が非常に多いんですけれども、ストレート法とかでもいいかなっていう感じはしたりとかするタイプの酵母ですね。そのまま全部一緒に入れちゃってこねるっていう形です。もともと私のレシピは油脂をそんなに入れないようなタイプのレシピとかが多いので、こちらの酵母もあんまり油脂とか入れるようなレシピとかっていうのはそんなに多くやってないんですけれども、油脂を入れても多分相性はいいのかなっていう感じはして、素直なタイプの酵母だなっていうふうに思いますので、パン作りとしては割と幅広くいろんなシーンで使っていただけるかなという気はします。ハード系とかそういうタイプはあまり向かないかな。ライトな感じのふんわりするようなもので、もっちりした生地感が欲しいようなパン作りをやっていくのにいいと思いますので、そういう時にぜひ使ってみてください。